つけたことでケンちゃん少し安心できたのかな。翌日、ボール遊びをしているケンちゃん、それを見ている花ちゃん。リードがあるので花ちゃんは我慢するしかありません。すると一緒に遊ぼうよ。ケンちゃんはそっとボールを渡したのです。親戚が飼っている犬が遊びに来た時には、花ちゃんがいじめられていると思ったのか、2匹の間に割って入るケンちゃん。よその犬に吠えたことのないケンちゃんが妹の花ちゃんを守ろうとしたようです。47日目、2匹で仲良くお散歩にも行けるように。先を歩くのはいつも花ちゃんですが、時折後ろを振り返りお兄ちゃんを確認しながら歩いています。そして今では仲良くお留守番も。出会った頃、ケンちゃんが逃げ込んでいたあの定位置。今は2匹で日向ぼっこをする場所に。感動しました。あれ今日一の感動シーンでしょ。曲できるなと思いました。なんだね、ずっと作ってケンちゃんと花ちゃんが来てくれている。いや、花ちゃんがもう大きなってきたのね。成長が早いですね。大きく見えないもん、花ちゃんが大きくなって。大きくなった。花さんののりこさんと少女のももさんです。よろしくお願いします。で、なんかあればいいかな。